に出品してと言われたので出品したら、星リスフレちゃんマジありがとう。交換する。無償。本当にありがとう。他にもリクされてた。見てくよ。レート高いやつ。もらっていいの？マジでやばい。こんなのもらっていい？まあいいからリクしてるんだよ。